こちゃんの次見ようぜ。じゃあ見ようか、うん、ママが呼んであげる呼んでくれんの、うん、お越しいただきありがとうございますそっからいらんねん。まだうららさんの基本的な性格をお伝えします。はい、あなたは何やこれ、金の風味堂ほうおう風味堂は英曲作らはる人なんやから恋の終わりはいつもな、そう金の風風堂ね、金の宝座、金の宝座、なんであんたが金やねん、もも銀やったやろ、あんたが銀やろ、もう星回りでそうなってんじゃね、いい加減にしよう。あなたの本質は、好きな世界に徹底的にはまる知識が豊富な完璧主義者。あの漢字がむずすぎて探求心と追求心があり、理論と理屈が好きな完璧主義。当たってる。また一人が好きで交友関係が狭い、うわ趣味にどっぷりハマってしまう、好きなこと以外をやらないなど視野が狭くなってしまうこともあります。あ、おもろい、これ正解です。人を小バカにしたり評論したりする癖もあります。その人付き合いがないとかはマジで悩んでる直さなあかんな。ほんま友達と遊ぼう一緒に、また絶対嫌なんで2021年のうーちゃんの全体を見ていきたいと思います。うーちゃんですね、小さなミスや失敗をしやすくなるみたい。え、怖っ、うん、でもかといって起こってしまったことをね、無理にごまかそうとしたりもみ消したりしようとしない。するわ。やってもうたと思ったらもうやりましたって言ってください とりあえず私には言ってください。そしてあのしっかりと謝って原因を追及して同じ過ちを犯さないように気をつけてくださいなんかやらかすぞ。ちっちゃいことやろ、寝るよ。うーわ、あかんで。わ、怖いわそのミス。ミスの多くは自分の不注意から起きたもののはずなんですよね。だから運が悪いなどね、責任転移せずに失敗を成長につなげて。私だってミスったらあの落ち込むもんな。落ち込むし人のせいにします。やめてよ聞いてください。え、2021年、あなたにとって準備の年。何事も準備なしではうまくいかないのです。寝坊や遅刻、忘れ物、数字の間違い、確認漏れ、連絡ミス、慣れているから大丈夫、いつものことだからと思った時ほど慎重になれ。これがコンビプレイですよ。うわー、もう全部言ってたことや。ほんまに注意して。ほんでやりそうなことばっかりやわ。もう一回言っときましょう。ちょっと待って、寝坊遅刻、忘れ物、数字の間違い、確認漏れ、連絡ミス、慣れているから大丈夫、いつものことだけ。寝坊ごぼう、ほぼ地面ごぼう。ということで、まあ、今までさ、そのまあちょっとあれかもしれんけど、その閉じるとかはさ、私閉じらん自信だけあって、うん、どっちかというと今までももちゃんの方が閉じてたよ。そう、そのでも自分さ、いやいや、ももに言ってないけどさ、こいつ一人の仕事閉じってるからなこいつ一人の仕事閉じてて、ももに言わんかって、ボロクソ送って怒ったからな。ももにめちゃくちゃボロクソ送ったから言われへんくなって、あんた言ってなかった、もも他の先輩から聞いたからな。しゃあないやつ、しゃあないことあらへん。すいませんでした。ほんでその前、その満劇の前説ってさ、ほんでさ、その支配人に謝りに行くっつってさ、ももちゃんが怒られんのかなと思ったら、その私がなんかその前説でなんか素人みたいな喋りだったねみたいな。広すぎたよあんたが。広すぎたよ、うん、頼むよみたいな、私が怒らん。なんでその私が知らんかった。素人みたいな喋りだったよ。お互い気をつけましょう。運気をね、あの上げるために大事なあります。しっかり遊ぶこと。うわー、これ食わず嫌いを減らしてください。うわー、もう全部言われてる。例を言います。過去の
恋はさっさと忘れて楽しむ恋をつかみに行って、ほう、あの長い間恋人にいない人もあなたみたいな人でもチャンスが訪れるみたいです。なんかあんまり嫌ですね、言い方が。まあまあまあ、あ、でもってことはカレーピッピーありえるんちゃう。でも遊ぶ年やからどうなんやろうな。ワンナイトカーニバルとか、まあ、ワンカルしろとは言ってないんだけど。でもワンカルってことや、遊びの年ってことは。そのワンカルはもうそのワンカル日を思い出すから。早ければね、あなた、1月から4月の間に恋人できるでしょ。ほんでね、今期はね、ファッションやメイク、髪型などを華やかに変えてみるのもいいです。磨けば周囲が驚くような可憐な変身が、豚？豚？これだって書いてた。トゲる。トゲる。周囲が驚くような可憐な変身を、豚？もう。とこなんやからちゃんとやってよもう。返信を遂げることができるでしょうということです。仕事運いきます。まだあるんだ。はい、そっか。普段はしないミスを連発、遊びも入れて切れるく、気楽に構えてということで。構えてって言ってる、うん、構えてって。4月の後半以降は準備不足でミスを連発しやすくなるので要注意。これまでなら絶対にしなかったような失敗してしまう可能性が高まります。少し先のことまで想像する癖をつけておくことが重要。一番あなたに苦手なことじゃない。大丈夫ですか？にもうちょっとうーちゃんは人一倍そういうサポートをしてください、うん、サポートできる人は準備をできる人ですからね。そうですね、はい、うわこれランランにとってなんか言われてる気する。ラッキーデイ、あーもうちょうだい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 。3月20日です。はぁ、これまで興味がなかったことに視野が広がる月、特に20日を春らしくイメチェンすれば運気もアップ。イメチェンとかどうでもよ今。こちらはですね、ダイリーモアさんのね記事、ゲッターズ飯田さんのですね、占いの2021年のね記事でございました。皆さんもねよかったらチェックしてみてください。小栗さん気合入れていくで。はい、ではこれから私もうちょっと2021年遊びに行かなあかんから。もう行くの？もうちょっと行ってくるから。では皆さんごきげんよう。ごきげんよう。